トリッキーな触手、驚異のスピード、自慢の触手で勝利をつかむスピードナンバーワン教師、コロ先生。最高時速マッハ20を誇るスピードと、触手を使ったトリッキーでリーチのある攻撃を持つ最速ファイター。高速移動で相手を翻弄しつつ、触手でじわじわと体力を削っていく戦いが基本戦略だ。スピードが速い反面、手回りが効かないので懐に入られないよう注意しよう。コロ先生の表情変化にも注目。相手を近寄らせないリーチを生かした高速触手攻撃。自分の間合いから触手を繰り出し、懐に入られたら回転攻撃で吹き飛ばそう。また投げ技も触手のため、射程が他のキャラクターよりも長い。ゲーム中ナンバーワンの移動スピードを持つ必殺技、ついてこれますか。攻撃だけでなく、仲間のピンチに駆けつける移動としても重宝する。またジャンプやステップの基本スペックも高いので、一撃離脱の速攻をかけることもできる。ゲーム中唯一の投げ系超必殺技、先生のスピードを体験させてあげましょう。突進しながら掴みに行くので、非常に当てやすい技だ。月をやった謎の生命体がジェイスターズビクトリーバーサスに襲来。果たしてコロ先生を暗殺できる者は現れるのか。先生は暗殺者を決して無事では返さない。ラッキーパー、パンチでラッキー、ビームでラッキー、大吉ついて超ラッキー、宇宙で一番幸運なヒーロー、ラッキーマン。強力な武器ラッキーを持つ意外性ナンバーワンヒーローが参戦。技自体は非常に弱いが、ラッキーによって大技に変化する予測不能の変速ファイター。表情体になると技の性能が大幅ダウン、何をしてもうまくいかなくなってしまう。常に大吉状態を維持することで腕の強さを発揮するぞ。全キャラクターの中で唯一ラッキーだけで戦う男、それがラッキーマン。緩急の激しい攻撃で相手を撹乱しながらのバトルが可能。特にラッキービームは予測不能の軌道で飛んでいくので、非常に強力な技だ。自分の動きで技の性能は大きく変化。攻撃に失敗し続けると大吉状態から強状態になってしまう。その時は幸運の星を呼ぶことで運気を回復、合わせて体力も回復することができる。強状態は攻撃を当て続けることでも回復する。本当のヒーローは背中で語るもの。バトル中に刻々と変わるラッキーマンの背中から目が離せない。ゲーム中最強の武器ラッキーを持った男がジェイスターズビクトリーバーサスの舞台に降り立つ。ラッキーマンがいる限り銃を渡さない。